さあ始まりました。私ニワトリの中身によるフリーゲーム実況のお時間ですね。前回であなたの価値を教えてくれジョーがね一旦終わりましたので、まあ今回からはねちょっと短めのフリーゲームをねちょっとやっていきたいなと思っております。それでまあね、今回やるゲームはもうね映ってますけども、こちらのねサプライズ5分前というゲームをやっていきたいと思います。こちらのゲームは多分ゴストフレンド様、もう英語苦手なんでね、まあフレンドは合ってると思うんですけど、ゴストはゴストでいいのかな、まあ、ゴストフレンド様が作られたフリーゲームとなっておりますね。でゲームのね紹介文としては、付き合って1周年の俺が恋人にサプライズするということで、このゲームの特徴はアホバカゲーです。全エンド9つ、ランダム要素なしということでね、まあ気軽にできるフリーゲームなんじゃないかなと思いますね。まあこれダウンロードページに行くと、まあダウンロードというかブラウザゲームなんで、もうダウンロードすらしなくていい、もうすぐにゲームできるというゲームになっておりますね。それでは、早速ねやっていきたいと思います。まあ初見なんでね、どういう感じなのかも全くよく分かってないんですけどね。それではサプライズする勝ち。おお、音楽出ましたね。よし、今日は彼女と付き合って1周年。俺は今日こそこの指輪を彼女に渡すんだ。おお、ということはもう結婚を申し込む感じですね。おお、かわいいですね。お待たせしました。ごめんなさい、待ちましたか？いや、全然待ってないよ。緊張しすぎて朝の5時から待っていたっていうのは黙っておこう。すごいね。まあ季節秋かな、これ背景的にね。リアルだとね、今冬だから朝5時から待ってたら多分すごい寒いと思うけどね。今日有名なレストランに行くんですよね。そんなに無理しなくていいですよ。ああ、いいですね、そういうところを気遣ってくれる恋人はね、いいですね。どこに行っても俺さんといるだけで楽しいですから。ああ、もう最高ですね、こういうタイプがね。いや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 、全然無理してないよ。本当は給料3ヶ月分パーになったけど、全然無理してないよ。何の仕事してるんですかね、3ヶ月がパーになるって相当高いレストランですね。そうですか、それならいいですけど。それじゃあもう予約の時間も近いし、レストランに行こうか。はい。おー、わー、これは3ヶ月ですわ。わー、素敵なレストランですね。喜んでくれてるみたいだ、よかった。でも俺こういうレストラン行きたくないな。あのねえ、マナーとかすごいいろいろあるじゃないですか。できないからね、もう多分料理の味もわからなくなっちゃうと思いますね。俺は今日のために前日からサプライズを考えていたんだ。お、これがサプライズをこの3つの中から選べるということですね。グラスの中に指輪、フラッシュモブ急に踊り出すよ、ビルの電光掲示板で愛の告白。あー、まあちょっとベタなのはグラスの中に指輪かな。でフラッシュモブ、これね、フラッシュモブってどういうものなのかね、未だによく分かってなかったんですけど、まああれですか、周りのお客さんが急に、まあ、仕込みでね急に踊り出すみたいな感じなんですかね。仕込みの、まあ、エキストラがすごいいっぱいいるみたいな感じなんですかね。で、まあ、ビルの電光掲示板台の告白、まあ、これもさらにねグラスの中の指輪よりちょっと古いかなって感じですね。でもまあ電光掲示板をね全部借りるのは相当お金かかりますよね。それはね、どうかな。あ、でもフラッシュモブね、あんまりねめんどくさいよね、人がいっぱい絡んでくるとね。で電光掲示板もちょっとね、じゃあベタだけどグラスの中に指輪でしょうかね。はい。前日にここのオーナーと打ち合わせをして、グラスの中に指輪を入れるようお願いしたのだ。グラスの中に指輪を見つけた彼女は俺のシャレた演出にキュンキュンくるに違いないのだ。新井さんかな。なんとかなのだ。これねよくあるよね、なんかケーキの中に入れたりするのもあるよね。で知らずに食べてなんか救急隊にね運ばれたりしますよね。あのね、実は今日俺くんに大事な話があります。お、彼女から逆に。え、何？私好きな人ができました。
いや、ここでする話じゃなくないですか。え、ちょ、マジ？ごめんなさい。あんまり俺くんが張り切っていたから言い出しにくくって。いや、辛い。そんな、バナナ。お客様、シャンパンでございます。あ、これすごい嫌だね。このタイミングで来られたら超寒いじゃん。ちょ、タイミング悪すぎんご。あ、ごごごごご。語尾がちょっとニワトリ仕様になってますね。まあ、ニワトリがんごの元祖じゃないからね。ナンジェータミだからね。お、店員を凍ったバナナで殴る。指輪を彼女に渡す。え、どっちもどうだよ。ね、好きな人ができたって言われた彼女に指輪を渡すのもおかしいし、持ってきてくれた店員をね、凍ったバナナで殴るのはね、事件ですからね。え、どうよ。まあ一応渡してみようか。絶対受け取ってもらえないけどね。渡します。え、これ指輪ですか？ちょっと目が瞳孔を開いて。ああ、実は今日サプライズで君にプロポーズしようと思ってて。でも君には好きな人がいるんだね。悲しい。おや、にっこりしてる。実は好きな人がいるっていうのは嘘です。ああ、逆ドッキリサプライズみたいな。よかったね、俺くんね。本当にいたたまれなかったよ、これ本当だったらね。ごめんなさい、変な嘘をついてしまって。けど俺くんが本当に私のこと本気なのか気になっちゃって。これバナナで店員殴ってたらどうなったんだろうね。前科持ちですよ。え、そんな嘘絶対に許さんぞ。でも可愛いから許す。可愛いは正義。じゃあ改めて、その結婚してください。こちらこそよろしくお願いします。お、サプライズ成功ですね。1エンド2ってことは、ん、エンド2でサプライズ成功ですね。1エンド1ではなく2になったのかな。あ、でもまあ成功したんならよかったかな。よかったよね。はい。おや、俺は今日のために前日からサプライズを考えていたんだ。ああ、ここからまたやれるんですね。全部でまあ9つエンドがあるらしいですけど、じゃあもう1個ぐらいやってみましょうかね。じゃあさっきのさ、バナナで殴ったらどうなるかちょっと見てみましょうかね。だからグラスの中に指輪でちょっと飛ばしていきましょうか。でもこのギャグは笑えないな。恋人できたってね。で、ここでバナナで殴ると。はい。ちょ、お客様、うわー、ちょっと俺くん、店員さんの頭かち割れてますよ。え、あ、これ、君には店員さんの頭に見えるのかい。これはスイカだよ。もうあまりのショックで頭がおかしくなってしまったんですね、俺くんは。え、好きな人ができたのか。じゃあ俺どうしようもないよな。そうなんですか。だって君はその人のことが本気で好きなんだろ。じゃあ俺には勝ち目なんてないよ。その程度だったんですね、私のこと。でもね、あ、でもまあ付き合ってはいるんだもんね、二人はね。あ、でも好きな人いるって言われたらね、どうしようもないよね。え、泣きたいのはこっちだよ。さよなら、俺さん。君は好きな人に好きな人ができたらあっさりと諦めるのですね。あ、これがエンド1なんですね。はい、ということでした。じゃあまあね、残りのねエンドはまああと7つあるみたいですけども、それはねもう全部やっちゃうとね、もうみんながやらなくなっちゃうんで、このゲームをね、それはもうご自分の目でお確かめくださいということでね。まあ1回目でね、なんかちゃんとしたルート、トゥルーエンドにね行けたんで、まあ良かったかなと思いますね。はい、そんな感じで、ゴストフレンド様が作られたサプライズ5分前というゲームをね、今回はやらせていただきましたということですね。こんな感じでね、まあ次回も
なんか短いゲームをやっていきたいなと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではバイバーイ。にわっ